ライフプロモーションゲーム部、エカノアです。はい、今回もドラゴンクエスト2の続きをやっていきます。前回ですね、なんか集めたんだけど、結局またなんかこれ集めろよみたいなのがまた増えてきちゃってるんで、永遠に減ることはないんですけど、まあちょっといろいろ取れるものは取っていきつつ、行くところも行きつつみたいな感じにしたいんですよね。なんでまずはとにかくちょっとお探しタイムです。今はね、すごいね、もうお金もないしね、結構大変よ。見て、1566ゴールド、なんもねーみたいな感じなんですよ。あ、これあれだ、東横行ってないね。そうですね、ね、東横行ってない、東横行ってないよね。ここにいるけど、多分行かずに終わっちゃってんだ。東横行っとこう、まず。あ、高い高いけどもしょうがないよねっつって諦め。こうループが何人のか今、ここ喋ったよな。もうないですね。ね、ないよね。あ、ここはそうだよね。船行けるとこだもんね。はい、船で行くべきか、ほで行くか、ちょっと迷うよね。ほ。ある種で。ほ。ルーラーがあります。あ、そっか。行ったことがある町に移動できる。町に移動する？アレフガルドに行ったほらいいんかな。あの、ロトの印ゲットしたんで。うん。おめえらロトの後継者じゃないやんけ、どっか行けっていうね、問題。おじいちゃんを突破できますね。そうだよね。ちょ、一回そこ突破しようかな。ということで、じゃあアレフガルド、ラダトーム、あ、ないわないわ、そこは行かせてくれない感じ。待て、前のデータはこれ全然違くないですか、データ。怖いんだけど。え、あぶねー。あー、めっちゃ焦った。超焦って出てきたもん。あー、怖かった。あー、大丈夫でした。ということで、アリフガルドの方だよね。ここらに行きたいね。アリフガルドから行く。じゃあまず一旦そこに行こう。大丈夫ね、みんな。東横大丈夫ね。行くよ。よしよし。あー、怖かった。あれどこだっけ？あ、ルーラ、ルーラ。え、めっちゃあるわ。めっちゃある。めっちゃあるわ。助かったー。ということでラダトームに行きます。ここ入れる？わっとマジで本当無駄なこと。待って、ノアクエ強くない？みんな強いっす。まあ無駄に今毒入ってんだけどね。これだね。これですね。ココラちゃん、まあ、帰れって言われてます。おお、わしは待っておった。勇者ロトの子孫が現れるの。そなたにロトの兜を授けよう。よし。あ、これ兜だったんだ。なんとロトの兜を見つけた。これ鍵か。金の鍵です。あ、ロトの盾。ノアクエに渡して、で、ノアクエちゃんがロト、あ、なってるわ。売るか、ちょっとね、売らないとやばいわ。オッケー。左下の、あー、この茶色。一旦行ってみるか。ここをウニョウニョ行くと。あ、間違えちゃった、違うのよ。そう、むずいな、これちょっと私には難しい操作だな。はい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 。あ、違うのよ、ごめんね。下ろしたいわけじゃないの。違うのよ、下ろしたいわけじゃない。ちょっと一回そこじゃないですよ。あ、違う、もうこれ無理。ぐるっと回るよん。わあ、メタルスライムだ。いや、いけ。もうメタルオンリー。いや、もうそれ逃げちゃうから。よしよしよし。頑張れ。あ、耐えられない。いけ、1ポイント。いけ。はあ、違う、ネズミが逃げ出した。ネズミ、どうでもいい。あー、ダメだ、永遠に逃げられる。よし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 、オッケー。出まいりました。テパじゃないかもしれない。そうだね、あ、テパでした。
私は旅の兵士。何でもこの村には羽衣作りの名人ドン・モハメ殿がいると聞いたのだが、かなり気難しくて気に入った道具と材料がないと仕事を引き受けないらしいぞ。それですね。旅の人どうか聞いてください。ラゴスというコソ泥がこの村から大切な水門の鍵を奪っていったのです。あの鍵がなければ二度と水門を開くことができないでしょう。お願いです。ラゴスを捕まえてください。あ、ラゴスじゃん。この村の南に満月の塔と呼ばれるものが建っています。昔はそこへ船で行けたと聞きますわ。やばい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 。ええ大会の道具を揃えてきたな。どうしてもこの足に仕事をさせたいらしい。あ、もう2回話したみたいな確かに初めて来たのによし、水の羽衣を持って死んで、よし話しな。早い。しかし時間がかかるぞ。日を改め取りに来るかよ。めんどくせえこと言うな。お、了解した。じゃあ頼んだよ。鍵がないといけないって言ったかな。え、なんか寝てる人いるんだけど。うわー、高え、120だ。止まるけどね、ランド死んじゃうから。よしよしよし、寝てみたけどどうかい。お、いいところに来た。今ちょうど出来上がったところじゃ。ほれ、これが水の羽衣じゃ。そちらの娘さんに着せるとよかろう。ほう。ということで、水の羽衣ちゃんがようやくできました。ということで、バイバイ。やっと消せる。でもなんか満月の塔がどうとかさ、水、月のかけら、月のかけらがどう言ってたよね。あとラゴス。そうだよね、ラゴスだよね。会いに行こうなんで。ペルポイ。え、こんなとこじゃなかったっけ？ここ来てなくないですか？なんか。え、来てないっけ？なんかいるな。大神官ハーゴン様にロンダルキアの山々に邪神の像を持つ者だけがロンダルキアへの道を開くことができるのじゃよ。ファッファッファッファ。ちょっとむずいかも。なんこれ、なんもできないんかい。いや、なんもないわ。でも右端黒で切れてるんだけど。え、そういうこと。いや、あ、あ、いるやん。あは、見つかっちゃった。僕が噂のラゴスよ。ラゴス、お前か。水門の鍵を返すからもう許してね、ごめんね。いいよ。マジ、おばあちゃん何も教えてこなかったよ。でも、満月の塔があるんだなって思うんですね。あ、満月の塔に月のかけらがあるんだって。なるほど。あなたは？あなたは？あ、水門の鍵を取り返してくださったんですね。ありがとうございました。以上ねえ、教えてよ。そこから先はどうして教えてくれないの？誰も。ちょっとこの村優しくなくない？一歩だけ外に行ってません？はい、行けた。ほら、上なのでは。これはもしか言わなかった。いる、意外の上の方に。あ、いる。これはもうガーって言っていいのかな。いいんじゃないですか。わかるか、そんな。わかんないよ。水門の鍵、水門の鍵使う。お、水門の鍵はクリアに差し込んだ。おお。そんな水溢れてる。ええ、これで終わり。ちょっと待って水溢れました。あ、それだけでいいの？ちょっとあんま変わってなくない？おお、水つながりましたね。あ、そういうことか。全然わかんなかった。やっぱこの羽邪魔だな。水門を開けました。羽衣も作ったり、水門の鍵を手に入れたり、両方多すぎて覚えられません。どうなってるんですかね。まあ、そんなわけですが、満月の塔という新しいお名前が出てきたので、次は満月の塔に向かい、ずーっと放置されている月のかけら関係をどうにかしたいと思います。今回もドラクエ2の続きでございましたが、皆さんも懐かしんでもらえたり、やってない方はね、新しい気持ちで見てもらえてるかと思います。もうすぐね、終わるらしいですよ、ドラクエ2。
ということで、まだまだ頑張っていきましょう。のあくえんの旅にお付き合いいただきありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価お願いします。バイバーイ。